リアリティっていうのは自分の内面にあるので、外部にはないんですよね。ここがすごく、僕も最初、学び始めた当初はすごくこう、驚きましたし、まあ、正直言うと違和感も感じたんですけれども、当時はね、リアリティっていうのは外にあるんじゃなくて、そのリアリティは外にないっていうのは、別にその外部的な事実っていうものを否定するっていう意味じゃないんですよ。例えば今僕のこう目の前にはパソコンがあって、これライトがこう照らされていて、っていうことになってるんですけど、いや、こんな外部的なリアリティなんていうのは実はないんです。存在しないんですっていうことを言いたいんじゃないんですよ。もちろん。外部はあるんで、外部関係はあるんですけど、それをそのまんま、こう、なんていうのかな、受け取っているわけではないんです。ある種、こう、取捨選択をして、内面のリアリティとして取り込んだ、ある種、こうね、よく言う、例えば、色眼鏡で見ている。例えば、今もあるのかな、立体メガネみたいなね、こう、赤、青みたいな。まあ、どっちがどっち色だったかちょっと覚えてませんけど、赤、青の中でこう、2色のメガネをこうかけて、こうね、特殊な加工された本とかを読むと、こう浮き出して見えるみたいな。そんなのってあったじゃないですか。で、あれって要するに、赤いこう、なんていうかな、レンズを通して見ると、見える。逆に言うと見えないものがあるんですね。で、青いレンズを通したときに見えるもの、見えないものがあって、二つの絵がこう微妙に異なる。微妙に異なるから、それをこう、脳が整合的に理解しようとして、こう立体像として理解するっていうようなね、まあ原理を使ってるわけなんですけど、まあことほどさように、色眼鏡を見て、世の中見てるわけです。で、それが、まあ、あたかも本当にこう赤青の色眼鏡をかけて頭の中にこう立体像ができている、その頭の中にできている立体像っていうものがリアリティなんですよね。自分自身に対してそれをもとにいろいろああじゃあこうじゃと判断している。なので結局リアリティって外部の情報、外部のにある事実そのものでは実はないんですよねっていうのが一つすごく認知科学が発見した大きな大きな、なんていうのかな、ある種偉大な功績というふうに僕は思うんですよね。